知らせいたします。今日も一日あっという間に終わったぞ。亀井さん、お疲れ、ここありがとう。こんばんは。そう、トウモロコシのかき氷を食べました。今日はリコチとアンピーとユキリカと3人一緒に行って、もちろんね、工藤リコが誘ってくれました。氷屋雪帽子っていう広島の有名なかき氷屋さんがあるんですけど、そこの大常連の、もう常連中の常連、工藤リコさんが誘ってくれて、レッスン終わりに急遽パシコちゃん行かないって言われて、え、行こうって言って、アーナも近くに行って、アーナも行こうよって言って、で帰る時に一緒に行ってたら、一緒にさ帰ったユキリカがいて、ユキさんも行こうよなって4人で行った。美味しかったよ、トウモロコシ。他のメンバーは違うの食べてて、私だけトウモロコシ食べたんですけど、中にコーンフレーク入っててさ、美味しかった。上に焼きトウモロコシが乗ってました。おすすめです。あっちゃさん、ありがとう。こかじやさん、食欲10個。ゆうたくん、お断り10個。レインボースター5個、ありがとうございます。くろさん、お疲れ。かずのしんさん、ブーケありがとう。しんいちさん、しずくありがとう。こんばんは。え、次のかき氷桃っぽい、桃なんですか、桃なの。ちょっと今リコちゃんのなんかリコちゃんがなんかめっちゃ来てて、桃かもみたいな来た。私桃大好きだよ。また行かなきゃ。かき氷貯金するね。アイス10個我慢してかき氷を食べるね。かき氷、あ、ガリガリ君もあるよね、コーンポタージュ。もうないの、期間限定なのかな。あれはあったよね。あれは食べたことなかったけど美味しかった。しゅんさん、お疲れ、ありがとう。なんかさ、このぐらいの髪型に見えない、こんぐらいのさ外羽似合いそう。どう、長い方が好き、みんなこんぐらいで良さそうじゃない。1億円、1億円これですよ。最近ショールームでしょっちゅう見せてる、これアシキンのもらった1億円これです。ティッシュです。最近ショールームに登場してたこれがアシキンのやつでした。今日の配信、今日の放送聞いた方ならわかる、この1億円の出どころはアシキンさんでした。ちなみに、あの焼肉に行くみたいな、じゃあこの1億円で焼肉行きましょうねって言ったけど、もともと焼肉行く予定でした。ボーナスをもらったからじゃなくて、もともと焼肉この日行く予定で、もともとは本当はお好み焼きのイベントの日に行く予定だったけど、さすがにお腹いっぱいすぎて行けなかったから、ラジオの日に行こうって言ってね、行きました。そう、沖さんとボーナス、沖さんがマイカーっていうユニットのリーダーなんですけど、そのボーナスの時期だからファセリにどんだけボーナスをあげるかっていう査定の面談をラジオでやって、私はね高得点でして1億円もらいました。やった、確定申告が大変だ、いっぱい税金払うぞ、大変大変。ボーナス、税金いっぱい取られちゃうねえ、税金でほぼなくなるでしょこれ、大変ねえ、やだ、取らないでください。私の1億円ティッシュ使ってみようかな、でもなんかもったいなくて、質感が気になる、ティッシュのいい質感かな、どうだろう。お、愛媛県の会社だって、これ愛媛県四国中央市って書いてる。じゃーん、
1、10、100、1000、万、10万、100万。大変、5000万持ってかれるんですか。恐ろしい。無理です、払えません。中身ティッシュなんです。私にはティッシュしかないんです。ティッシュで支払ってもいいですか。わわわさん、お疲れ、5個ありがとう。大変だ。しかも急にさ、口座に1億円あったらさ、びっくりされるよね。え、絶対何かしら不正で手に入れただろうって思われそう。安心してね。え、どうする。え、これ開けて本当にさ入ってたらどうしよう。あ、ティッシュでした。ティッシュかーい。安心、よかった、大丈夫でした。この中にもしかしたらね、本物が入ってる可能性だってあったから、ティッシュでした。ちゃんとみんなに証明してもらう。ティッシュ、ティッシュ助かる。ティッシュいっぱい使うから。もっと分厚いの本物。そうだよね、確かに。これはどんぐらいの束なんだろう、何円ぐらい。ふくちゃん、しずくありがとう。これはね、あれなんですよ、アシキンさんからもらったから。そう、オキさんが用意したわけじゃない。残念。スプマンテさん、アジサイありがとう。スケモンさん、バラありがとう。ジンダイさん、コバ、クロさん、アジサイありがとう。アタッシュケース、アタッシュケースってあれ、刑事ドラマでよく出てくる取引のやつ。あのなんか誘拐されて、警察には言うなよって言われて、言うやつね。言うなよって言ったら、子供の命はどうなるか分かってんのかって言われてんのに、警察に言って、家の中にピザの宅配の格好をした警察が来て、電話来たらシッみたいな、あの探知機みたいな、逆探知みたいなやつで探してするやつ。おずさん、花束10個アイス10個ありがとう。100万円で1センチ、なんで知ってんの、すごい。100万円で1センチ、おえー、これはそんなないね。200万ぐらいだね。200万から200何十万とか。うん、刑事ドラマの知識しかない私。牛タン、牛タンはいいよね。あ、確かに携帯だから、そっか、そうだよね。しかも子供も携帯大体持ってるしね、子供の携帯の居場所であの特定するのがあれかな、一般的。春坊さん、小判10個ありがとう。しーちさん、小判ありがとう。こんばんは。術か、ピュアな本町ないか。そうだね、お札変わりますね、寂しいね。じゃあこのティッシュも変わるのか。じゃあレアになるね、このティッシュも。こんばんは。なんかさ、昔ちっちゃい頃に見てた未来のやつってさ、ここに目の前にチュルンってなんかこうモニターみたいなのが出て、半透明のモニター出て、なんかこうわかる、理想の未来像ってそういう感じじゃないですか。ピュルンってなんかこう、ここからわかりますか、言いたいこと。半透明のここに個人個人のなんかやりたいことが出て、それで何でもできるみたいな。
もうスマホすら持たないよみたいな、そういうのがあると信じていました、子どもの頃はね。できるのあれって、パセリが一面の肖像になってる。私なれるかな私がなれるの、プリキュアになるより倍率高いけど大丈夫かな。確かに諭吉じゃなくて栄一になっちゃう、本当だよ本当だよね。あ、メガネでね、うん、空飛ぶ車とか、そう、ドラえもんの世界を想像してたけどね、こんな感じ、普通だった。でもさ、人間が乗ってなくても車が走ったりできるからさ、いつかはきっと空飛ぶ車もできるんじゃないですか。もう大変だけどね、空飛ぶ車とか事故、ずっと事故だよ。だってさ、地上のさ決まってる道路ですら事故が起きるのに、空って交通整備できないから、もうね、ぶつかるしかないんだ、大渋滞なんだ。しかもさ、みんなが想像してるのはさ、何台かの車がこうふわふわ浮いてる図だけどさ、絶対みんなが使うからもうね、空とか見えなくなっちゃう。もう全部見分けたら車の側面、無理だね。こんばんは。あ、自動運転か。あ、そういうことか、勝手に動くのか。空で煽り運転怖い。でも鳥も飛んでるからさ、鳥からしたら邪魔ですよね。えって、人間は地上にいないよって思うと思うよ、鳥側も。こっちの陣地に入ってこないでよって思うよ。わかんない、もっと心が広いかもしれないけど分からんけど。鳥におられるの。確かに鳥はね、生まれた時からそういう世界だからね。こちとら初心者だからね、空の運転は。でもみんな飛行機っていうものがあるんだ、この世には。飛行機って便利ですね、すごいよね、空飛ぶんだよ。なんか当たり前のように乗ってるけどさ、そう思ったらすごいですよね。えって、だってさ、初めての運転とかさ、緊張するだろうなね、飛行機を運転操縦してる方も。初めてのさ、多分最初の頃は上司とかそういうさ人が一緒に乗るんだろうけど、ね、本当に独り立ちというかさ、そういう時って命をたくさん預かってる、ね、鉄の塊が飛ぶわけないだろうね、本当だよ。やばい、過去の住人がいるこちら未来からお送りしております。2023年からお送りしております。そちらは何年の方でしょうか。2123年、あ、未来の人、さらに未来の人いた。え、その可能性もあるよね、未来人が見てる可能性だったら、ね、ドローンね。ドローンはこの前さ、ドローンショーを見てびっくりしたんです。私が想像してるドローンと違いすぎてびっくりした。あとこの前ツイッターで流れてきたディズニーの40周年のドローン見てびっくりしました。見た？ツイッターの流れてきたやつ、すごくて、花火とかよりもなんか最初花火と思ったらしいんです、その動画を載せた人が。でもずっとさ
花火はすぐこう落ちちゃうけど、ドローンだからずっと光ってるし、くるくる回るの、いろんな角度にくるくるくる一回転するの、それ絵がすごい。あ、サーカスなの、そういうイベントってこと、すごいね。 STU も使う、ドローンってさ使うの高いのかな、高いだろうね、厳しいSTU 厳しいかな、楽しそうだけどね。どうなんだろう。でも MV はドローンでした。ドローン、息をする心もドローンだったよ。 UFO だとか言ってたんですよ、したらドローンだったのめっちゃ恥ずかしい。え、あそこめっちゃ光ってないとか言って、もうさ真冬の寒い時期だから日が暮れるのが早くて結構真っ暗だったんですよ、夜の6時とか7時とかぐらいでも。そしたら、え、あそこめっちゃ赤く光ってる、なんか上がってきた、え、浮いてるよ、え、 UFO UFO ってドローンだった恥ずかしい、言い出しっぺ私恥ずかしすぎる。こんばんは。無邪気。そう、私が言い出した、違いました、世間知らず。帰宅中気をつけて、気をつけて帰りなさい。トマッチさん、クマいっちゃんレインボースターありがとう。こんばんは、どうも。もうあさってがフラワーフェスティバルっていうことにびっくりしてます。今ね、広島の街はすごいフラワーフェスティバルの準備が進んでて、先週の土曜日とかにお祭りがあったんですけど、別のお祭りがあったんですけど、その時もあったんですよ、フラワーフェスティバルの用の建物というかステージとか用意されてたんだけど、昨日とか今日見たらまたさらに増えてて、いっぱいステージができてました。楽しみになった。私初めてだからさ、STU 入ってからすぐコロナ禍になったから、大々的にそういうフラワーフェスティバルの本来のちゃんとしたやつを見るのも初めてだし、 STU としてフラワーフェスティバル出たのもリモートとかさ、そういうなんていうのオンラインみたいな、なんかあんまり普段のやつとは違う、こう規模を小さくしてのステージとかはあったけど、それも出演メンバーじゃなかったから、広島メンバープラス選抜みたいな感じだったから、初めて出るから楽しみです、ドキドキです。2個出る、夕方と昼と夕方見てます、楽しみ、ドキドキです。今年コイラジ感謝祭がなかったから、その分ね他の曜日の方と会うこともなかったので、来年はあるといいな。毎年年度末にあるんですよ、2月3月ぐらいにコイラジっていうラジオの感謝祭で全部の曜日が集まってイベントするやつがあるんですけど、なかったよね今年だから、来年今年度あるといいな。クエラジ、え、そう、ソルハさん選んでたわ、ノイミーさん、私がノイミーさんにしたらどうですかって言って選んでました。しょっちゅうかけてるソルハさんソルハさん、イコラブさんとノイミーさん結構リクエストしてる。私48多めです。こんばんは、うん。
先週はね、私何かけたっけ、先週乃木坂さんかけました。乃木坂さんの新曲かけて、その前は誰かけたっけ、その前はね、何かけたかな、でも結構48多め。今日も仕事で疲れ果ててしまいました。あら、お疲れ様。今から横になってください。ご飯を食べてから寝るんだよ。ご飯を食べない、でも食べてすぐ寝るの良くないけど、食べずに寝るときっとカロリーがなさすぎて起きた時に疲れて目が覚めちゃうと思うので、もう食べてすぐ寝たら牛になるとか言うけど、それよりも食べることは大事だから、食べてから睡眠もとってください。パセは今日はトウモロコシのかき氷行った後にオートミールと、なんかスーパーの惣菜コーナーにあった塩麹のつけた鶏もも肉みたいなやつを買ったから食べました。あと今ヨーグルト食べた、蜂蜜入れて。メネギさん、ラブレターありがとう。いっくん、お疲れありがとう。かき氷はマイカーメンバーじゃない、リコチとユキリカとアーナと行きました。メールでも送った、メール答え合わせ届いたかな。4人の写真はね、リコちゃんが持ってるから、またもらったら送ります。こんばんは。トウキビ、トウキビ聞いたことあるけど使わんかも日常では。しんいちさん、ハートギフトありがとう。アーナとリコちゃんは最近夕方とか配信してるイメージある。オートミールのおすすめの食べ方、オートミールのおすすめの食べ方教えましょうか。パセリが、じゃあ持ってくるわ、パセが普段食べてるオートミール。あのね、数ヶ月に1回始まるこのオートミール紹介コーナーを始めたいと思います。みんな一緒に健康になろう。ちょっと待っててください、持ってきます。よいしょ。じゃーん、じゃじゃーん。ちょっとレッスン着で申し訳ない。今日はこれみちさんのさ、舞台の服、ひなぎく、ひなの服。じゃーん、オートミール。わしのおすすめオートミールこちら。ボン。これ、あ、これ、これでして食べるの。これ、私が食べてるのこれ。ご飯の代わりにして食べてるよ。やつです。これがいいの。この、これ、これが大事。これ、このトラディショナル。このロールドタイプですよ。粒を大きいのを選ぶのが味噌、こっちです。なぜかというと、ちっちゃい普通のオートミールだとベチョベチョになるから、そういうのはお菓子作りに使うのはいいんだけど、お米として食べたい人はこういう粒の大きいのを選ぶのがいいです。おすすめ。ぜひこれに、これを皿に入れて、水を、あの、もう目分量なんですけど入れて、ベチベチにならないように入れて、レンジで500ワットで3分チンしたら米ができます。米ではないけど米みたいになって食べれるよってやつです。でそれをチャーハンにしたり、雑炊にしたり、オムライスにしたり、こう普通に卵かけご飯にしたりするよってやつです。これは気にならん。私は最でもなんかすごい、なんか見た目さ、オートミール苦手意識ある人って鳥の餌感あるっていうじゃないですか。私も最初そう思ってて、そのちっちゃい粒でも美味しいんだけど食感がないんですよ。だからなんかネチョネチョしたものを食べてるような感じになるなと思ってたら、こういうでかい粒があるって知って、このでっかいのにした。
これで配信で見せて3分で終わるよ、そんなガチの3分クッキングになっちゃう。こんばんは。普通に入れるだけで終わり。クロさん、芍薬ありがとう。私は雑炊とかにしますよ。雑炊のレシピは先月ぐらいにメールで送ったやつ。卵スープの素をボロボロに崩してかけて、きのことほうれん草を入れて煮込んで終わり。おしまい。そうだよ、インスタントラーメンと同じ時間できるからもう簡単簡単便利。もうパセ2年ぐらい食べてます、オートミール。でもね、去年はさ、あの遠征とかでホテルに泊まる時とかに食べれなかったから、ね、どうしようって思ったけど、そういう時はパイナップルとか食べてました全然違うものを食べて生活してました。あ、そう、鍋とかつくかも。お鍋についちゃうから、食べた後とかはちゃんとあの水につけることは大事。結構取りづらくなっちゃうから大事ですよ。大事だよ。糖質少ない、米に比べたら少ないですよ。一食で 18g とかかな。でもね、あ、でもどうだろうね、なんか血糖値が上がりにくいみたいなの見たことがあるんですよね、なんかで。あ、糖質控えめって書いてる。なんか上昇を緩やかにするみたいなの聞いたことあるから、多分いいんだと思います。おすすめだよ。でもね、粉末状があるらしくて、粉末のやつも気になってます。粉末のやつでお菓子作りしたらいいんだって、昨日 YouTube で見た情報の仕入れ先は全て YouTube が Twitter で成り立っています。だからみんなも、もし健康になりたいって人、真似してください。そう、アイス食べるよ。その分、これで糖質減らした分、アイスで糖質脂質をバカみたいに取りますいっぱい取っちゃいます。もう本当にめちゃくちゃとかすごいとかじゃなくて、もうバカみたいに撮ります。もうバカみたいにっていう単語がこれほど似合うことないだろうってぐらいバカみたいに撮ります。もう脂質制限とかしてもアイスで超えてくるので、もう意味がないです。あっちゃさん、お断りです。こんばんは。みんなもバカみたいに取らないように気をつけてください本当気をつけて。しんいちさん、アイスありがとう。真似したいからもう一度これを皿に入れて、水をもうべちょべちょにならないぐらいの、もう感覚です、これは慣れですね。でも一応裏に書いてあるんですよね、分量。なんかね、この 30g に対して水 70ml って書いてるんです。でも私 30g で足りないから2人前食べてるんよね、オートミール。それでもカロリー控えめなので、 30g って本当にね、少ないから、もう足りないから2倍にしたり3倍にしたりします。だからみんな安心してください。このこれをパセリの真似しようと思ってこれを買った人、安心してほしい。え、 30g やば、パセリって全然食べてないじゃんと思うかもだけど、パセリはこの分量を2倍3倍にして食べてるから安心してほしい、本当に、うん、ご安心くださいね。あの胃袋の大きさ多分同じぐらい、大丈夫だよ。タインズさん、ありがとうスタンプありがとう。え、わかるよ、グラノーラも足りないよね。そうなんですよ、いっぱい食べちゃうよねえ、グラノーラとかさ、もうお皿に分けても結局食べちゃうんだよね、何回もおかわりして。
30g で112キロカロリーって書いてる。だから2人前食べてもお米食べるより全然少ないです。お米 150g で220ぐらいでしょカロリー。だから普通これ2人前食べたお米 150g 分ぐらいって思ったらお得だと思います。めねぎさんラブレター。こかじやさんしずくありがとう。私さ、じゃがりことかを途中で我慢できる人の気持ちをまだ分かれなくて、分かる？なんかじゃがりことかをさ、あるじゃん、じゃがりこ食べた途中の人の用の蓋みたいなグッズとかあったりするじゃないですか。ポテチのなんか途中で止める空気入らなくするグッズとかあるけど、もう分からんくって、そう食べきっちゃうんですよ。うん、無理なんです、美味しすぎて。あと作り置きして、あの何人前作って、これは明日の夜の分とか小分けにして冷蔵庫入れて今日の分食べるじゃん。美味しかったな、もう一個食べようって言ってまたチンして温めて食べて、あーもう一回食べようってなって、あ最終的になんか少し残ってるのも意味わからんし全部食べちゃおうかなって言って全部食べちゃうみたいな感じです。そういう感じよ私。多分仲間がいると思うきっと、うん、だからあるだけ食べちゃうから、アイスとか冷凍庫に保管できないから0個。あとファミリーパックのお菓子とかも、ファミリーパックのお菓子は本当に危険で、あのクラコンっていう2期生が出てる、もう4年目になるんですけど番組、クラコンは楽屋にねファミリーパックのアルフォートとか用意してくださってるんですよ、キャンディーとか。入った瞬間に、私大体1番目の収録の人だから一番乗りなんですね朝。あやばい、アルフォートがあるとかパッて目にまず入るから危険です。でその収録とかが4人ずつなんだけど、自分の後に来るメンバーも食べる系、もうお菓子とか全然食べちゃうよっていうメンバーならいいんだけど、お菓子ちょっと我慢中ですっていうメンバーとかが集まってると、そのお菓子食べる面2人とかで分けちゃうから、それを危ないんです。しかもハッピーターンと置いてあるの、ハッピーターンとアルフォートと置いてあったりするから、交互に行くともうアウト、もうダメそう無限ループしちゃうから。この前の収録の時はリコちゃんとハッピーターンとアルフォート食べた気がする。キットカットやったかな、でもハッピーターンはあった、無限に食べてましたそう。でお昼ご飯がね用意してくださるんですけど、この前さやかりんがツイッターのさ動画で言ってたけど、クラコンのお昼ご飯ってあのおにぎりとパンなんですよ、菓子パンとかサンドイッチとか。だからそれをせーのって食べたやつを指して選ぶのが楽しい。せーの、これいっぱいあるんよ種類が。こんばんは、どうも。何の歌詞これ、ジロ君ハートありがとう。何の歌詞、何の歌詞だ、文字で見るとリズムがあると分かるんだろうけど、文字で見ると「イコラブさん」でもお菓子普段食べないですね、クラコンの収録ぐらいかなクラコンの収録と事務所とかにある自由に持ってってくださいのお菓子、
誰かのお土産とかかなぐらい。我慢します。あ、お話し会、みんなお話し会、お話し会の再販を買った方、今日までで、今日までみたいです。みんなにこれあげようかな。みんなこれで忘れずに済ませるんだよ。これね。ジェノラゴさん、レインボースターとハートありがとう。これで結構これ参加できる。私もこれで参加しようかな。クーローさん、花束ありがとう。お、みんな早めに済ませるタイプ？夏休みの宿題もできるタイプ？やるじゃん、すごいじゃん、優秀すぎて。クロさん、レインボースター10個、ゼータン小判10個ありがとう。ジンレイさん、アイスありがとう。初日には宿題をした、すごっ、超優秀マンじゃん。じゃあいっぱい遊べるし自由に使えるね。カズノシンさん、ハートありがとう。夏休み終わってから泣いてる人、いや、たくさん見てきたよ。私も同級生とかね。お兄ちゃんが怖いから早めに決算しました。そうだよね、脅されちゃうよね、黒いリストに入っちゃうよね。気をつけてみんな、某お兄ちゃんに気をつけろ。最初は優しいんだよね、ツンデレ。なんかちょっとさ、ちょっと危険だよね。最初は優しいんだけど、優しいと思っていろいろ言ってたら、ちょっと後から見返り求めてくるタイプというか、そういうちょっとそういう気質あるよね。ね、無償の優しさと思ってうわーって言ったらね、無償の優しさではなかったみたいな、実は裏があったみたいなね、そういうとこある。そう、あ、小分けにしてくれるの、それはみんな的には優しい。お兄ちゃんって言って、やだよやだよ。あ、結構優しいの、優しいのか。自由研究、私自由研究ね、何にしたかの、自由研究か工作って選べたんですよ。だから私工作にした気がするんだけどね、全然覚えてないですね。妹は蜘蛛の観察かアリの観察かしてました、おばあちゃん家で小学校の時、ずっと眺めとくみたいな。どっちだったかな、蜘蛛だったかな、空の蜘蛛かアリかどっちかでした。いとことやってた、覚えてる、すごい、わあすごいなって。だって毎日それをやらんといけんのよ、観察って。ああやば、無理だと思った記憶がある。何したかな。クロさん、アイスありがとう。絵日記は書いた気がする。でも絵日記は毎日じゃなくてだった気がします。なんか毎日の日記と別で絵日記があったんですよ。毎日の日記はなんか細い枠で書くみたいな、天気予報を書いて細い枠に何があったかも書いてみたいなのが1ヶ月分あって、で絵日記は3個ぐらい書く、夏休み中にあったこと3個ぐらい書くみたいな、3パターンみたいな感じだった気がします。まあ、そんな毎日ないもんね、だって寝て起きてみたいな人も絶対いるじゃないですか。で家庭の事情もあるじゃないですか、それぞれ。あんまり出かけられないことさ、いろいろ旅行行けることもね、いろいろ差が出ちゃうと思うしね、難しいね。朝顔の観察もした。
持って帰って小学校の時、あそう一行日記みたいな感じです。日記、日記まとめる人いるよね。日記さ、天気予報とか後から調べて書く人とかいますよね。いたよね。急に真面目な見解述べる。え、思った、なんか私も何目線で話してるんだろうって思いながら今日喋ってる急になんか現実出してくるなって思ってたよ自分でも。ランダムで書いてたよランダムで天気予報、毎日曇り、心と一緒にしたい。今日は晴れ、今日のパセリはそうだな、今日天気雨だったんですよ。でもかき氷行ったから晴れ。いやでもな、お買い物行きたかったけど雨で断念したから曇り、心の天気曇り。みんなは？気象庁にかけるの？わざわざ？ネットで調べてあげて、大変だ。あ、ネットがない時代ってことか。ほわ、大変ね。ラジオ体操あった、行ってました、一時期近くに住んでるね、あのね、同級生のたまちゃんっていうたまちゃんと行ってた、一緒にいてたけど、私は学童保育が毎朝あったから、夏休み学童保育にはもう8時ぐらいにはもう行かんといけんのよ。でもラジオ体操行ってたらさ、朝の準備がバタバタしちゃうから、お母さんに送り迎えとかもあるから、そうあんまり夏休みにグダグダした思い出よりもね、学童保育で宿題とかもそういうきっちり規則正しい生活を送った思い出が多いです。そう、私マルコ私はマルコで、友達タマちゃん。でもタマちゃんは中学校卒業してから会ってなくて、だからね、元気かどうか分かんない。連絡先もさ、中学校の時携帯なかったから、私連絡先も持ってなくて連絡取れない。家に行けばいいんだけど家に行けば取れるだろう、分かんない。家を出てるかどうかも分かんないから何とも言えない。ラジオ体操何ももらってない、ハンコだけ。全部行ったらなんかもらえる、多分図書カードか何かそういうのかな。家は近いから、お互いの親同士はなんかゴミ捨て場とかで会うじゃないですか、町内会のゴミ捨てとかで会うから、その喋ったよって、この前もね、たまちゃんのお父さんとこの前会って喋ったよとかは聞くけど、本人とはもう中学校以来会ってないから、絶対に道端ですれ違っても分かんないと思います、お互い。私さ、たまちゃんとはよくね、たまちゃんちの犬の散歩よくしてたんですけどその時の私さ、本当に喋んないからさ、ただ後ろついていく人みたいな感じだったの。だからこんな活動をしてさ、こんなに喋ってると思ってるわけがないから、向こうもね。たまちゃんのお父さんはカメラで撮ったりしないよ。ちなみにたまちゃんはたまえじゃなくてたまきちゃんほなみたまえではないね。みんなほなみたまえって知ってましたか、本名。ちびまる子のたまちゃんの本名。こんばんは。私はね、中学校の時のバスケ部の顧問の先生とかも何してるか知らないから、なんか見せたい、自分のステージ立ってる姿とか見てもらいたい。絶対びっくりすると思うね。
小学校の先生とか中学校の先生とか。こんばんは。見てもらいたかったな。長崎のね、凱旋のツアーの時に、なんかそういう先生とかも来てもらえるかなとか思ったけど思ったよりさ、あのね、人数制限があって、家族も、私の家族いっぱい見に来たってよく奥さんが言うじゃないですか、いろんなところで。パセリンズの家族めっちゃ来たんですよみたいな言うじゃないですか。100人ぐらいのキャパなのにパセリンズの家族7人も来たんですよみたいな言うじゃないですか。でもそれもちゃんとお金払ってますし、あのファンの皆さんと同じようにお金同じ額ちゃんと払ってきてるから、そんななんかそんな、しかも選ばれし何人までしかダメですって言ったから、もう家族の中でそういう会議があったの、誰が行くか親戚中で。だから来てない人もいるんですよ。そう、家族の中でも選抜された7人が PR 部隊、尾崎家 PR 部隊が来てるんや、7人。そう、選抜された人たちがね来てくれました。そうだよ、だからお母さんとかね来てくれて、しかもお母さん、あのこの PR 舞台の本読んだ、みんな。私のお母さんのさ、私のこのグルメ担当だったんですけど、 PR 舞台グルメ担当でね、待って、マイキューさんのインタビューのとこに書いてたかな、パセリさあ、本当にグルメ担当何としても頑張らんと PR 舞台クビにされると思って、もうめちゃめちゃ頑張ったからね、涙を流したの。長崎ツアー、凱旋ツアーの直前に楽屋で、あのマネージャーさんと私 その持ってきてほしい、私はお昼のご飯これですって言ったけど、マネージャーさん的にお昼公演後がお昼ご飯と思ってて、でメンバーはお昼にお腹空いた、今日ご飯ないのみたいな感じだったから、ごめんなさいって言って、お昼に来る予定なんですけど来なかったんです、ごめんなさいって言って、それで公演前に、昼公演前に、もうあの凱旋の感動の涙とかより先に、あの悔し涙を流してて楽屋で、であのそのタイミングでちょっとファンの方が入る前に用意してくださってる、あの旗とか、なんか凱旋おめでとうの、あのファンの方が用意してくださってるやつと写真を撮ってほしいみたいななって、ファンの方が入ってくる、来たら撮れなくなるから今のうちに撮ってくださいって、でも涙の流れてる状態でピッて撮ってそう、そうなんです、そういう裏話があった。あ、上りね、いや別に上りでも今はもうそこはツッコミどころじゃない。しゅんさん、アイスありがとう。そうですよ。で、もともとハトシロールは絶対にあの熱々をみんなに食べてほしかったから、でもスタッフさんはそうやって取りに行けないし、配達もちょっと厳しいかもってことで、お母さんにお願いして、あのお店に熱々の状態のハトシロール取りに行ってもらって、楽屋に持ってきてもらって、届けてもらって、でね、でもね、みんなはさ、ライブが終わってから多分食べたかったんですよね。でも私は食べてください、今熱々のうちに食べてくださいって言って、もう食べてほしすぎて熱々のものを。でもみんなもみんなのタイミングがあるじゃないですか、お腹出す衣装もあればいろいろね、それぞれの事情があるのに、でもせっかく熱々をね、あのお願いしたから、もう強制的に食べてくださいって言って、したら沖さんのアレルギー出ちゃった本当に申し訳ない。でも奥さんは気に入ってくれて、ハトシロール帰りの駅でも買ってくれました、次の日自分でも買ってくれてました、しかもインタビューでも答えてくれてました本当に申し訳なかったけど、そういう裏話があった。でも別に熱々っていうわけでもないですよ、だいぶやっぱ届ける間に冷めてはいたけど、あの中にね
いろいろ入ってるから具材があったかいうちに食べてほしかったよ。だから熱ぐらいのそういうなんて言うんですかおでんゲーみたいなぐらい熱いわけじゃなくてあの程よいあったかさのものを食べてほしかったというだけなんです。クロさんタコありがとう。こんばんは。しかもさあのさあのなんか本当に申し訳ないんだけどアレルギーではけたのにパセリのかなんかパセリが凱旋したことに感極まって泣いてると思った方がいるみたいで、でもそういうわけでもなくてなんかすごいいろいろ申し訳なくて、そうなんかもういろいろあったあの時書ききれない、こういう本とかに書ききれないそういうエピソードもあった。もこばやさんハットありがとう、ありがとうございます。全然笑い事ではないんだけどさね、その時は本当に本当に私真面目に泣いてたからね、悔しくて。グルメ担当しかも凱旋あんなに段取り頑張ったのにみたいな感じで悔しくて悔しくて涙が出ちゃいました。だから無事に東京と沖縄が終わった後はもうはぁってほっとした。よかったです、みんなが美味しく食べてくれて。そうだね、もう感動の涙と思ったらもう感動の涙です。追加公演ね、してほしいよね。いや、みんなはね、第三者だからなんかパセリ泣いてやんのぐらいの気持ちで聞けると思うけど、こっちは真面目に泣いてた、もうガチ泣きしてた、悔しくてごめんなさい。だってみんながお腹すいたとか言ってんのにさあって私のせいだってなってごめんなさいってなってました。ひりあすみさんバラありがとう。いや、ツアーのグルメタッド違うよ、今年のツアーのグルメタッドはパセリしないですよ。さすがにさ、さすがにこの人数したらやっぱり14たす16 30人ですか。30人だね。30人の好きなものと苦手なものを調査して用意して、はあ、予算がでこうでうわーもうスタッフさんお任せで。でも楽しかったです、なんだかんだ。その土地の食べ物とかいっぱい知れたし、みんなが教えてくれたし、14人は1期生さんとドラフト3期生さん合わせて14人で、2期が16人で30人、研究生はツアー別だから30人です。1期生が11でしょ、合ってる？11たす3たす16合ってるかな。3期が14で 2.5 が4人、全部で48人だから。クアドリさん、しずく、しんいちさん、ハートギフトありがとう。うっかりあんこさん、お疲れありがとう。ねえ、2期生減りましたよね、そう思ったら。だって最初さ24人いてさ、めっちゃ多いねって言われてたけど、今一公演分ぐらい16人。 EX 大衆でも何話したかもう本人に聞いちゃったんですよね。取材の日に。だいたいドラさんでしょ。聞いたんだな。オフショットを見せてもらっちゃった。
めねぎさん、尊い、山崎さん、お疲れ7個ありがとう。今年も2期生のツアーじゃないや、2期生の公演あるかな。周年公演、4周年、去年はねあったけど、今年もできたらいいけどね。ドラフト3期生さんが今年5周年、去年5周年、今年の冬5周年、今6年目なんだけど、何もねしてないから2期だけやることはどうなんだろうか。したいけどね。ちょうどツアーも終わるぐらいだもんね、2期生の4周年は。24時間配信楽しかったな、またしたいな。としやさん、バラありがとう、ね、24時間配信をねしたことがあって、その時に成人したメンバーだけでお酒を飲んだりする配信があったんですよ。なんか今思ったら不思議だけど、あの頃なんか STU お酒仕事めっちゃ多くて、リモートお酒仕事がめっちゃ多くて、自宅でも一人一個お酒用意してみんなで飲みましょうみたいなリモートの配信があったりとかやたらなんかそうあったんですよ。しかも成人したてのメンバーとかも一緒にやってて、さやかりんが当時20歳になったばっかりだったんですけど、めっちゃハイボール飲んでたよね。ね、すごい今思ったら最近ないもんね。2期生、24時間配信でパセリ気になったんですか？どこで？私なんかしたかな。24時間配信、逆寝起きドッキリとかしたけどね、楽しかった。マイカーでやりたい、マイカーでしたいです。24時間配信ショールームとか YouTube とか、まあどこの配信でもいいけど、事前収録で流すとかでも、でも事前収録の方がいい気がする。マイカのさ、そういうの大変そうだから、多分編集してカットする必要があるから、生配信とか向いてない気がするんですよね。多分深夜になるにつれて逆にうるさくなるタイプ、もう眠たいとかじゃなくて、もうテンション上がるタイプだと思うから、みんな。あと水木は避けましょう。水木でやっちゃうと、あのココアさんが木金ジップの朝の配信放送があるから、テレビ放送あるから、ちょっとそうなると大変だから、あの水木の夜から始めてしまうとね大変だから、それはなしでダメですね。マイカーでやりたい。マイカーのラジオ体操やりたいよ。確かに役割分担すればいいのか。そうか、お願いします。マイカーのマネージャーさん、ガレンコン。でも今日まだ言って1時間しかしてない。1時間してるか、終わろうかな。なんかもう最近喉がね、長く喋りすぎると次の日すぐね不調が出るんですよ。だから安静に、日々安静に。一回さ、私さ短くして終わる日あったじゃないですか、30分とかで。だからそれでよし、もう今日からいけるぞと思ったら、一回長くしたらまたやられた。何なんでしょうかね。あ、目は治りました。ほら、あんなに赤かったのに目はもう綺麗に治りました。 C1 さん、回復薬ありがとう。
みんな裏話聞いてくれてありがとうございましたね。え、本当に申し訳なかった。ハトシロール事件、ハトシロールみんな食べてくださいね。おすすめだよ。ハトシロールっていうのはエビのすり身を揚げたやつですね。うん、ホームルームで3期生に話すってこと。私の何どの話なんだろう、気になる。何の話かにもよるけど、私大体さ、なんか失敗談とかの方がみんな笑ってくれるんですよね。なんかみんなさ、人の不幸で笑うタイプですか、もしかして。でもまあこっちもなんかそういう失敗を笑ってもらった方がその時の自分がちょっと救われる部分あるからいいんだけど、うん、みんななんかいっぱい笑ってくれる、私が落ち込んだ時。アダムダンさん、アイスありがとう。蜜の味、そうだよね、そうだよね。ははん、いっぱい笑ってください。うん、もう語り継いでほしい。パセリの失敗をたくさん、もう大丈夫だよって。後輩とかが落ち込んでる時、なんかさ、最悪の慰め方だよね、人の失敗で慰める人って。でももうそれで元気が出るなら別にいいですよ。あの、もし誰かがなんか、あ、やっちゃったなみたいな、大丈夫だよパセリ先輩はこんなことしてたからって言ったら元気になるかも。こんばんは。沖縄、あ、沖縄、私だけラジオとかなくて一人だけホテルにこもってた話、あれ話していいですよ。その話もね、その場では笑っても後で引きずるタイプ。その通りだよ、私そうなんですよね。あーはーとか言ってさ、ごまかしてさ、後からさ落ち込むタイプ。そうなんだよ、申し訳ないって思うタイプ。そうですよね、みんなも人生のうちで何かしら失敗してるから大丈夫。失敗をして得ることもあるよね、きっと。そうだよね、スポンジを貯めても元気で生きてる人がいると励まします。それ私やん。それ私じゃないですか。ショールームのとさ、あのだいぶ前に話したさ、パセリの失敗だ。それもなんかみんな結構笑って、えみたいな。2年前ぐらいじゃないそれね、買ってきた魚をね鍋に入れたんですよ。でそしたらスポンジ、下に引いたらスポンジごと一緒にね鍋でグツグツしちゃってて、で気づかなくて、わ、すっごい出汁染みてるこの魚と思ったの。そしたらスポンジだったんです。そりゃスポンジだから出汁染みるわと思って、後からね。でもそれでも生きてる、元気に。うん、美味しかった。一番味しみてたわ。そう、卵に当たった私や、それも私よ。あのね、広島に引っ越してきて最初に住んでた家の時に冷蔵庫がなくて、で卵をね、卵って常温でさ売ってるから常温で置いてたんですよ。でそれを食べたら、あのもう当たってしまって。そうで、その時ちょうどショールームでなんかクマのぬいぐるみがもらえるよって、ショールームのクマのぬいぐるみもらえますよってイベントしたんだけど、私だけ最終日もずっと大変で、レッスンも参加できないぐらい大変で
そしたらその最終日にギリギリ配信ができたんです。そしたら他のメンバーの2期生のメンバーのファンの方とかいっぱい来てくれて協力してくれて達成してクマをゲットしました。そういう話もあるから、あの体調不良でショールームの毎日配信途切れちゃったとかの人にも励ませると思います。大丈夫だよって。うん、あとそうだね、広島駅のスタバでありがとうございますって言って、あのキャラメルフラペチーノ頼んだことなくて、ずっと iPhone のメモ帳にキャラメルフラペチーノのカスタム方法をメモして、で緊張してもうめっちゃ本当に緊張してワクワクしてね、で集合より早い時間に着いてこうやって並んで行列待って、でレジでその長いその注文をお願いして、あやっと飲めるやっと飲めるって言って受け取ってありがとうございますって、チームバーンって全部床にこぼして、はっ、ってで結構並んだからさ、早めに集合行ってたのに集合もあと数分みたいになっちゃって、はっやばいやばいってなったら、作り直しますねって言われて、大丈夫ですって言ったけど、作り直します、待ってくださいすぐ作れますって言われて、私コーヒー飲めないんですけどコーヒーいただいて、 ありがとうございますって言って集合場所に行ってみんなにえみたいな目で見られるっていう、しかもそれが PR 舞台の初めてステージに立つ日、 HKT さんの大阪のコンサートが初ステージだったんですけど、その日の朝にそれをやらかしてます。やらかしました。うん、スタバの店員さんの対応が本当に素晴らしかった。本当にありがとうございました。本当に申し訳なかった、忙しい朝の時間に。そうなんです。うん、めっちゃ浮かれてたの私さ、 STU 入る前から HKT さんのさ握手会とか公演とか行ったからさ、やばいって緊張するとか思ってたら、もう朝からそういうもうテンションだだ下がりになっちゃって、あそう、新しく買ったメイクポーチをね机の下に置いてて、でテーブルで納豆を食べてたんですよ。で納豆のさ容器ってプラスチックじゃないですか、薄い発泡スチロールみたいな、なんかプラスチックみたいな白いやつ、あれに箸をねこうやって立てかけてて、ちょっと目離した隙にその箸の重さで机の方から落下しちゃったんですよ納豆が。で丸ごと全部メイクポーチの上に納豆が落ちた。悲しかった。納豆大好きだから納豆を食べれなかったショックと、メイクポーチ新しくしたのにメイク道具も全部納豆臭くなったし、ネバネバになったショック、悲しかった。うん、それも多分1年2年前。うん、ハマチ落としたやつはなしだね。本当にね、私さ本当にそういうやらかしエピソードが多すぎて、またかってなるよねきっとファンの方からしたら。悲しい。そうポーチ関連多いんですよ失敗。どうしたらいいんだ。多分もっとあった気がするんだけどちょっと思い出せないから、そろそろ終わろうかなと思います。あー化粧水の蓋ぶちまけ事件ね。あのそう10月、去年の10月にガールズアワードと、ガールズアワードの次の日にサンリオのライブがあって、ピューロランドライブがあって、その次の日に横浜のツアーがあって、3日連続で遠征だったんですよ。で泊まりだったからキャリーバッグにねいろいろ詰めてたんだけど、そのガルアワさんのところでたくさんもう持って帰りきれないぐらいの量のお土産、そのブランドとか化粧水ブランド、洋服ブランドとか、そういうガールズアワードっていうのがそのモデルさんがランウェイ歩くステージのイベントだから、そういう美意識高めのなんかサプリメントとかそういうのをたくさんもらったんです。でそれに加えて次の日のサンリオピューロランドでもぬいぐるみとかたくさんたくさんもらって、でそれをね少しでも広島に帰ってくるまでに
あの荷物になっちゃうから、たくさんこう持ってるよりキャリーバッグに入れたいと思ってね、キャリーバッグに入れたの。そしたらさ、化粧水の容器が私あの柔らかい素材なんですね、それが押されて荷物でパーンって蓋が弾けて、キャリーバッグの中身の荷物が全部保湿されて、でキャリーバッグも保湿されちゃって、しばらく使えなかったっていう、キャリーバッグが。そういうエピソードもある。そう、開けた瞬間にね、えなんか濡れてるなと思ったんです、なんかヌメヌメしてるなと思ったんよ。えってなんかヌメってると思ったら、化粧水の蓋が開いとって、あってなった。そう、保湿しちゃったんですね。これが化粧水ぶちまけ事件。うん、本当に悲しいよね。多分もっとある。また思い出したら言ってみんな私なんかさ、いいことがあった時にさ、なんかいいことありすぎて不幸になりそうとかよく言うじゃないですか。でもみんなはさ、そんなことないよって、なんでそんなこと言うのって言うじゃん。ファンの皆さん、パセリン優しいからさ、そうやって言ってくれるけど、そういうエピソードがあるから実際に、だってどのエピソードもさ、楽しかった思い出の日に会ってるんですよ、その不幸エピが。だから多分そういう仕組みで人生できてんだなって思って学んだ。マネージャーさん荷物運んでくれないの？運びません、もう自分のものは自分で運びますよ。マネージャーさんはそんな一人一人についてるわけじゃないから、ちゃんと自分のものは自分で持ちます、どんなにキャリーが重たかろうと。でも階段とかがあるときは手伝ってくださったりする、駅とかでキャリーバッグ持ってくださったりするけど、あの私はもう気にせず、もうあの持ち前の STU 加入前の宅配会社で仕分け作業をしていたあの頃の気持ちを思い出して、ちゃんと持てます。うん、みんな元気になったかな、木曜日元気になれたでしょうか、明日も頑張れますでしょうか。こんばんは、ね、みんなが笑ってくれたら私はそれでいいんだそれでいいんだよ。元気？みんな落ち込んだら配信見に来るんだよ。元気になれた、よかった。人の不幸は蜜の味って言うよね。じゃあ終わるか、配信終わろ。ありがとうございました。皆さん、この本、この本も読んでくださいね。この本は、この本には載ってないんですよ、今日のエピソードは。でもいろいろ載ってますでも今日の話聞いたらさ、このパセリの話、こういう真面目な話がなんかちょっと薄く見えたりするかな。大丈夫だよね、きっと大丈夫ですよね。今日のが濃すぎてみたいなのないよね。大丈夫です。25回目でオーディションに受かったっていうのもさ、その他落ちてるってことだから、それも結構、ね、そういう話もしてます。オーディション系の話してるから、あのさ、オーディション受けてもなかなか受からなくて悩んでるよっていう全世界の方もぜひこれ読んでみてください。おすすめです。そう、この納豆エピとかはね、やっぱ取材では言えなかったよね。じゃあ終わるぞ、今度こそ。また何かやらかしたら教えます。また頑張ります頑張って強くいきます。みんなもなんか失敗エピあったら教えて、ツイッターでハッシュタグパセリあのねで人生の失敗エピ教えてください。なんか不安になってきた、私
こんないろいろやってたんだなってあったから、みんなもね、なんかたまにさ想像以上の失敗談持ってる人いるじゃないですか。そういうのを教えてください。じゃあ終わろう。見てくれてありがとうございました。もう本当にくだらない話にいつも付き合ってくれてありがとうございます。じゃあ読みます。13位ジロくん、12位メネギさん、11位ジノラゴさん、10位フクちゃん、9位ワワウさん、8位アッチャさん、7位カズノシンさん、6位トモッチさん、5位山崎さん、4位コカジアさん、3位ユータくん、2位オズさん、1位クロさん、ありがとうございます。コメントとかもたくさんありがとうございました。お話ししてくれてありがとう。みんな明日も頑張ろうね。じゃあまた明日会いましょう。おやすみなさい。バイバーイ。